今日はとっても暑いので泥浴び水浴びしています。気持ちいいと座ってゴロンとなります。気持ちよさそうだね。飲みたいのかな。その時間じゃないんですか。怖いな、なんか。おお、すごいね。おお、すごいね。いいね、さっきまで逃げてたのに嘘みたいだね。